本線の右舷側には鹿児島のシンボルの一つ桜島がご覧いただけます。あいにく雲がかかっておりまして裾野がご覧いただけるのみとなっておりますが、本線はこの後この桜島を右手に見ながら着岸するマリンポート鹿児島へと船を進めてまいります。マリンポート鹿児島には9時頃に右舷付けにて着岸予定でございます。